年収が上がりやすい人の特徴って何ですか？僕も、まあ、相当な数の支援を今してきてるんですけど、上がる人の特徴は実在しますと。そこのトレンドを外した企業とかを選んじゃうと、年収ってもうどんだけ頑張っても上がんないんで、やった人やってない人でだいぶ差つくんで。キャリアに悩めるそこのあなた、公式 LINE 登録で就職活診断が無料で受けれます。 YouTube 非公開の転職対策動画も手に入れます。詳しくは概要欄をチェック。今回視聴者限定で無料で転職相談乗れる機会を提供いたします。ぜひですね、概要欄の方から応募してみてください。数には限りがありますので、お早めに皆様の挑戦お待ちしております。はい、どうも皆さんこんにちは、特集のゆうすけです。サスケです。ということで、今日も視聴者の方からいただいた質問を、転職のプロであるサスケさんにいろいろ聞いていきたいと思いますので、よろしくお願いします。ありがとうございます。大丈夫ですか？ハードルめっちゃ上げましたけど。いや大丈夫です。転職のプロということで、プロとしてそこをやらせていただいて問題なく打ち返します。そうですね、はい、特集転職のね、責任者としてやってらっしゃるんで、はい、ちょっとね、やっぱり視聴者の方に寄り添った回答を期待したいと思います。ありがとうございます。ということで、今日のテーマ早速いきたいと思います。はい、今日はですね、はい、転職で年収が上がりやすい人の特徴って何ですか？転職する目的、人それぞれだと思うんですけど、うんうん、やっぱりこう年収上がるっていうのは一つ誰にとってもプラスだし、結構重視されてる方も多いポイントかなと思うんで。そうですね、転職支援してる人の目線からして、こういう人がいますよっていうのを客観的に分かるのであれば、ご転職考えてる人とか、キャリアアップしたい人にとってはすごくプラスの情報になると思うんで、ちょっとそういったところ聞いていきたいと思います。前提、まあ転職は年収を上げるっていうのは確かに大きな目的ではあるので、大事なポイントではあると。ただまあそればっかりじゃなくて、自分のやりたいことをやるための転職だったりとか、将来年収を上げるために手前では年収を落とす転職とか、あくまで中間ステップとして転職をするっていうケースも全然あるので、そこをちょっとこう年収を上げるのをめっちゃ目的みたいな風にはできればしないでほしいなって思いがあるんですが、その前提で僕もまあ相当な数の支援を今してきてるんですけど、上がる人の特徴は実在しますと。やっぱり共通性とかあるんですね。そうですね、これやったら絶対上がるっていうよりは、これやんないと上がんないっていうのが正しいかなと思うんですけど、外しちゃいけないポイントみたいなのはいくつかあるかなっていう感じ。ああ、なんかこれやればうまくいくってちょっと嘘っぽいですけど、これやっちゃダメだっていうのは結構再現性ありそうですね。そう、結果ってなんだろうな、コントロールできない。でもプロセスはコントロールできるっていう、この前ダルビッシュがダルビッシュさんでこういうこと言うな。なんかすごいスポーツ選手みたいなこと言うなと思って。オーディエンスがいましたけど、ガヤいたな、ガヤ芸人いましたけど、それと転職も同じだなっていう。なるほど、転職はスポーツみたいですね。そうです、コントロールできるものを集中しましょう。かっけー。じゃあ早速聞いていきたいと思うんですけど、はい、年収が上がる人の特徴はどういうのがあるんですか？そうですね、結論3つ外しちゃいけないポイントあるなと思ってて、はい、正しい企業や業界を選ぶっていうところと、うん、正しい対策をすることと正しい交渉をするっていうの3つだと思うんですよ。はい、それぞれちょっと説明させていただきます、はい、正しい業界企業を選ぶっていうのは、転職活動しててもやっぱり今ってこう経済環境もこう移り変わる中で、伸びゆく業界企業とそうでない企業業界でやっぱりこう財務余力が違ったりとか、出せるオファーの額って、僕らパートナーとしていろんな候補者さんの支援しててもめっちゃ差がつくんですよ。なんで正直言った候補者の、まあ、能力値とか、優秀さみたいなところでいくと、例えば A さんの方が高いんだけど、でも B さんの方が受けてる企業とか業界がやってこっちから内定取れたから、オファー年収こっちの方がいいとか全然ある。なのでここはもう外しちゃいけない。なるほど、でそれをさっぴいても、あのダウントレンドの業界行きたいとか、それは全然いいと思うんですけど、年収を上げるってことを目的にいくと、やっぱりそのなんかマクロの波といいますか、そこのトレンドを外した企業とかを選んじゃうと、年収ってもうどんだけ頑張っても上がんないんで、これは外しちゃいけないかなと。なるほど、自分の実力さえあればどりぐり稼いでいけるんだみたいな、ちょっとフリーランスみたいなのとは話が違ってくると思うんで、やっぱりこう、そうですね、どの会社でこうそもそも受けるのかとか、入社して働くのかっていうところでもう戦うところがそもそも違うっていうのがあるんですね。そうですね、今どこの業界が伸びてるかも知らずに、なんか自分の知識の中で企業を選んじゃったりとかっていうのもあったりするんで、それはもったいないかな。なるほど、じゃあまあそういうね、上がりやすい業界があるっていうお話だと思うんで、そこはちょっとね、一体どこなんだっていうの気になっていくんですけど、具体的にはどうですか？業界ラフに言うと、まあ、うちがいつもよくお勧めしてるのはコンサルとか M&A とか業界が今一般的なと思うんですけど、やっぱ SaaS とかも面白くて、これはちょっと前までは SaaS 全体めっちゃ伸びてますみたいな、SaaS 入ればいいよっていう感じだったんですけど、SaaS も今資金調達環境が厳しくなってきたりとかして人を選び出してるんですよ。なんで SaaS どこでもいいからっていう感じで入っても年収上がんない業界になってきてて、ただ SaaS の中でも例えばフィールドセールスの職種はめちゃめちゃ積極採用したりとか、エンジニアバンバン取ったりとか、この入る先っていうのをちゃんとこう選んでいくと年収上がるみたいなのもあったりするんで、業界の中もさらにこう流度を上げて理解して受けたりしていくと年収上がったりするかなっていうのがあります。
ありがとうございます。ということで1個目のポイントが正しい業界とか企業を選んでいくっていうところでしたけど、うん、2つ目はどうでしょう。2つ目は正しい対策をするということで、うん、今日は本筋としては、まあ、年収上がる人の特徴っていうことだと思うんで、転職で対策の細かいところまで言わないんですけど、やっぱ正しい対策をしないと年収上がりづらいっていうのがありますと、うん、なぜかというとやっぱり面接時の評価で、オファー額って変わってくるんですね。ああ、そうか、はい、そこが響いてくるんですよね。ですです。なので同じ内定でもそこには運命の差が生まれる可能性があって、うん、まあ、経験者と未経験者で違うんですけど、やっぱ経験者であれば自分のちゃんと経験値があなたの会社に役立つんですよ、即戦力ですよっていうのをいかにうまく書類と面接アピールできるかでオファー年収が変わってくる。で、なんなら入る役職が変わったりとかもするん で役職が多分1個違うと、この役職1個上り詰めるのにやっぱ1年かかったりするわけですよ。あ、それが大きな差が生まれる可能性があるんで、経験者はそういう PR が大事だと。で、未経験者の場合でも未経験だから全員なんだ等しい採用ってわけじゃなくて、やっぱりポテンシャルの度合いで判定されるのがあるんで、まあ、いつもトップ集ではこう再現性再現性とか言ってますけど、そこの再現性をしっかりアピールするための職務経歴書の作成だったり、うん、と面接対策っていうのをしていかないと、同じポテンシャル採用でも全然位が違ったりとか年収が変わってくるっていうのはあるので、対策はめちゃめちゃしないといけないですと。ここは外しちゃいけないですね。確かに求人票を見ると同じポジションでもだいぶ年収の幅ありますもんね。いくらからいくらって、なんか400万円から600万円でこれ400で入るか600で入るかで、ね、まあ、全然ちゃうやんっていう話で、うん、まあ、まあちょっと求人票の表記はいろいろからくりがあるんで、そこはまた他の動画でも解説したいと思うんですけど、いずれにせよ差がつく可能性があるっていうのがあの求人票の表記なんで、まあ、それだけこの炎上の中でできるだけ年収を取るための対策っていうのは内定の先のステップとして考えなきゃいけない部分かなと思います。確かに内定取れればもうポジションで年収決まってるって思いがちな人も、まあ、僕含め多いかなと思うんですけど、面接のパフォーマンスでいかに内定の後の年収まで取りに行けるかっていうのはめちゃくちゃ面接大事ですね。そうですね。なんか例えばリクルートとかでも、うん、やっぱり未経験このポジション大体これぐらいの年収みたいな相場あるんだけど、最後この人採用したいなと思ったら20-30万上乗せして採用するとか全然あるんだよね。あ、それぐらい差のつきやすいものなんで、結構ここはしっかり取り組むのがいいかなと。ありがとうございます。はい、今回視聴者限定で無料で転職相談乗れる機会を提供いたします。ぜひですね、概要欄の方から応募してみてください。数には限りがありますので、お早めに。皆様の挑戦お待ちしております。では3つ目、はい、いかがでしょう。正しい交渉をするっていうことなんですけど、でも主には年収交渉ですね、うんうん、でこれは、まあ、いろんな戦略がありえるんですけど、要は年収交渉してちゃんと自分のポテンシャルに見合ったもしくはそれ以上のオファーを引き出しましょうっていうことなんですよね、うん、これをやるためにはまず最低条件として複数内定取るっていうところが大事かなと思ってます。例えば行きたい A 社があります。で B 社 C 社受けてます。で A 社受かればいいじゃんっていう企画をする人もいるんですけど、実は B 社 C 社の内定を持ってる方がやっぱここにお互いにしっかり交渉を入れて、例えば A 社に対して行きたいと思ってるんですけど B 社は A 社よりオファー高くくれてますっていう状況を作れたら、やっぱり A 社欲しかったらこのオファーを上げてくれたりだとかっていうことがありえるんで、やっぱまあ釣り上げ効果がありますよね、はい、でそういったモテ男になるためにこう結局転職しないよね、はい、オファー段階でモテ男になるためには複数内定を取ってちゃんとロジカルに年収交渉する。これがオファーがない、 A 社しかオファーがない状況で感情論で年収上げてくださいって言っても上げる理由がないわけですよ、僕はすると。確かに別に上げなくてもうちしか泣いてないんだからうち来るでしょって話です。ですです。それをロジカルするためにはやっぱり複数泣いて持ってるっていうのがベストですね、うん、で複数泣いてない場合にあとは何が使えるかというと、まあ、現職に残るってオプションをうまくどう使うかっていう。あ、ちらつかせるんですね。ですね言い方を選ばずに言うとですね、まあまあどこまで使えるかっていうのはあるんですけど、現職と迷うっていうのはリアルな気持ちとしてあると思うので、うん、まあ現職に残るとこういうオプション、こういう例えば移動の話が提示されていてとか、うん、そういう話があった時に、まあ、こちらとこうメリデメを整理して行きたい気持ちはあるんだけども、やっぱ年収面で最後こういう額もらえたら気持ちよく行きますって交渉するとか、うん、まあ、そういったところで全然こう年収は変わってくるっていう。なるほど、感じですね。これめちゃくちゃテクニカルですね。ですね。でもう一個言っとくと、はい、オファー年収も大事なんですけど、うん、レールもっと高い人は、うん、その後のキャリアプランも握りますね。なるほど。年収だけじゃなくてどういうポジションとか出世のなんですかね。あ、そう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 。キャリアアップって言った方がいいかな。そうですね。やっぱりポジションを例えばこう自分がこういう成果を出したら、うん、こういうポジションに昇格できる可能性がありますっていうところを、うん、もちろん確約できる企業って少ないんですけど、やっぱりそこを採用段階で明確化しておくと、うん、まあ例えばこの査定、オファー査定の面談があった時とかに。いや入社段階でこういう話をさせていただいて、僕としてはこういう成果を出したんでこういうボーナス欲しいと思ってますって交渉ができたりだとか、そういう題材を作れるんで、採用される前しかも内定もらってるっていう候補者側にこうパワーがある段階だと一定そういう要望だったりとか話もつきやすかったりするんで、その段階にまあそういう下地を作っていくみたいなことまでレベル高い方がやりますね。
確かにこれはなかなかレベル高いですね。うそうですね。レベル高いかつ自分が選考を受けてる身じゃないとこう言えない強気の交渉って感じですよね。そうですね。ただ交渉って言って強く聞こえるかもしれないですけど、まあ、要望っていう見せ方もあるわけで、採用する側からしても候補の方々の要望をできるだけ叶えて気持ちよく入社してほしいっていう気持ちは本心であるんで、そこを要望を伝える分は全く問題ないし、まあ、うまくね自分のキャリアアップ年収アップにつなげられる人は交渉が上手い人といいますか、その後もいいキャリアを歩めるんだろうなと思うので、結果その人が活躍したら企業にも帰ってくるわけじゃないですか、リターンとして、はい、で気持ちよく高い年収を払えるっていうウィンウィンだと思うんで、まあ、うまくやれればいいのかなと思いますけどね。はい、ありがとうございます。ということで、年収が上がりやすい人の特徴っていうところで3つ重要なポイントを教えていただきましたが、はい、改めてちょっと簡単にまとめていただいてもいいですか。はい、あくまで今回は転職活動で年収が上がりやすい人の特徴っていう条件かなと思うんですけど、3つありまして、正しい業界企業を選定することと、正しい対策を練ることと、正しい交渉をするっていう3つをお伝えさせていただきました。これらが一つ一つでいくと小さなインパクトかもしれないんですけど、3つ重なるとやった人やってない人でだいぶ差はつくんで、やっぱり皆さんこう大事なお金の部分を確保するためにぜひ漏れなくやっていただけたらなと思ってます。はい、ありがとうございます。僕も個人的にこう今3つポイントある中で、特に3つ目が結構いいなって思ってて、はい、正しい交渉をするかっていうところで、選考を受けてる身だとどうしても自分が選ばれる立場だから、なんかこう合わせに行って言いたいことを言えずにっていうのはやりがちだと思うんですけど、ですね、そういう中でしっかり自分の要望を伝えておくことで入社後のミスマッチを防げるっていうのはすごく勉強になったので、視聴者の方も3つ目のポイントを意識してみてはいかがでしょうか。はい、ということで今日動画を見てくれた皆さん向けなんですけども、現在我々特殊転職というサービスを展開しておりまして、まさに今日お伝えした業界企業選定とか対策、年収交渉、これへんまるっと提供するサービスやってますので、まずは気軽に無料でキャリア相談乗れますので、概要欄から覚えていただければと思います。こうやってまだね転職活動早いという方向けには市場価値診断もやってますので、まあ、2つ目のリンクですね、こちらから飛べるようになってますので、こちらを見ていただければと思います。お願いします。それではまた次回特集転職でお会いしましょう。 See you next time. バイバイ。バイバイ。今回視聴者限定で無料で転職相談乗れる機会を提供いたします。大手からベンチャーまで幅広く300名以上支援実績のある優秀なコーチングスタッフが担当いたします。20代から30代で転職に挑戦してみたい皆様が対象になっております。転職活動の進め方がわからない、現職にモヤモヤしている、転職に興味あるんだけど自分のスキルに自信がない、このチャンネルに出てくるゲストみたいなキャリアが歩みたい、こういった思いや悩みを抱えている皆様はぜひですね、概要欄の方から応募してみてください。数には限りがありますので、お早めに。皆様の挑戦お待ちしております。